次に岡本光成君。委員長。岡本君。おはようございます。公明党岡本光成です。質疑の時間いただきましてありがとうございます。今日は国土交通省が日本の国土を守る上で最も大切なパートナーである建設業の業界を持続可能にしていくために今取り組んでいらっしゃること、これから取り組んでいただきたいとお願いしたいことにつきまして質疑をさせていただきます。私は国会議員にしていただいたのは2012年、9年前ですけれども、当時から建設業界に入ってくる若者がなかなか少ないということが話題になっていました。当時一番話題になっていたのはやっぱり仕事の忙しさ、大変さに対して給料安すぎるということで、それから9年間連続で設計労務単価上げていただき、今当時と比べると5割以上上がっています。大枠では大変良いんですけれども、現状元請けがですね、ピンハネ率が高くてなかなか協力業者まで回っていないという状況はありますけれども、大きな方向性国土交通省に示していただいています。もう一つ大きな問題だったのはやはり休みが取れない、忙しすぎる。私親父も兄貴もですね建設事業者なんですけれども、昭和の時代はですね休みなくてもいっぱい給料もらえれば働く方いらっしゃった時代もありましたが、今の若い方で給料が高いから土日も喜んで働くなんていう、もうそういう文化時代ではなくなったと思うんですね。ですから、業界がしっかりと持続可能になるような取り組みを国土交通省の方にしていただいておりますが、実効性を担保するようなさらなる取り組みをお願いしたいという思いで質問させてください。平成30年6月に働き方改革法成立をいたしまして、長時間労働の是正罰則付きの上限規制が設けられました。ただ建設業は長年の慣行がありますので猶予が設けられておりまして、あと3年後令和6年2024年の4月から適用されることになっています。いろんな事業者の方に伺いますと、国土交通省発注の公共事業もうほとんど工期の適正化が図られています。自治体発注のもの図られているものもあれば、かなり工期が厳しいような注文も多いそうです。一方で民間の建設工事に関してはその価格のみならず工期の短縮化というのが最も大きな事業者の選定の基準になってしまうような現実があるというふうな話をよく聞きます。現状のですね、この働き方改革の取り組みの建設業界のこの取り組み、国交省としてどのように認識されているかまず伺いたいと思います。国土交通省青木不動産建設経済局長。お答え申し上げます。ご指摘のとおり建設業の働き方改革につきましては平成6年度から、失礼しました、令和6年度から、罰則付き時間外労働規制の適用ということを見据えまして、またこれもご指摘ありましたように若い方担い手確保の観点からも喫緊の課題と思ってございます。令和元年6月に成立いたしました新担い手三法を踏まえまして、施工時期の平準化、生産性向上、工期の適正化などに取り組んでいます。まず施工の平準化につきましては、債務負担行為の積極的な活用、17工期設定など取り組みを推進するとともに、これも課題が多いとご指摘ありましたけれども、地方公共団体の発注工事につきましては取り組み状況の見える化を実施いたしまして、一定の進展見られるというふうには思ってございますが、まだ課題のある自治体もありますので、引き続き強力に推進したいと思います。またその生産性の向上につきましては、アイコンストラクションの取り組み、インフラ分野全体の DX、進めているところでありまして、これは民間事業者の方でも、ICT 施工による省力化とか、ロボットへの取り組み、こういったさまざまな取り組みが進められているものと承知してございます。また工期の適正化につきましては、新担い手三法で、著しく短い工期による契約締結の禁止という措置を入れまして、でこれを受けて法令遵守ガイドラインを改定しましたので、この周知徹底を図っているところでありまして、合わせて、中央建設業審議会で工期に関する基準、これは働き方改革の要素も入れ込んだものというふうにしていますので、これを公共民間工事問わず、周知を図っています。また周期2日制の定着ということがこれ大変重要な課題でございまして、直轄の土木工事はもう原則週休2日対象工事として発注して、必要な経費補正も行っております。
これを公共団体に対しても同様の取り組みを促しているところでございます。さらに民間団体の取り組みとして日建連さんが会員企業に原則48弊社の工期設定に努めることを要請してますし、あるいは地域の建設業の全県の方でも週休2日の休日確保に取り組むということを要請してまして、日建連の調査によりますと民間主体の工事現場においても4週8弊社以上の現場というのが現在増加傾向にはあるというふうに思っております。いずれにしてもただ課題はまだまだあると思っておりまして、しっかりと取り組みを進めてまいりたいと思っております。岡本君。挙手ありがとうございます。あと10分しかないんでちょっとコンパクトにお願いしたいんですが、先ほどおっしゃったですね、令和元年の新担い手三法で著しく短い工期の請負契約禁止をして、それをしっかりと担保できるように違反者がいた場合にはホットラインを設けて、その建設技術者なりどなたかがホットラインに電話がかかってきたら国交省でチェックをして勧告公表すると、大臣からしっかりと勧告公表するという、立ち入り検査ももちろんやってもらいます。そういう仕組みを作りました。実際に告発があったのは何件ですか。青木局長。ここで申し上げます。今ご指摘ございました著しく短い工期の禁止規定は、これは昨年10月に施行されたところでありまして、この半年余りでは勧告公表を行った事案としては承知をしてございません。でご指摘ございましたように駆け込みホットライン、これを端緒としていくということになってまいりますので、これについては例えば通報者に不利益が生じないように情報を取り扱うことを明示するなど、これからですね、そういった違法な端緒をしっかりと我々把握をする取り組みも進めてまいりたいと思っております。岡本君。ゼロ件なんですよ、ゼロ件。私建設事業者の方、もうちっちゃな一人親方のところだけではなくて、その地域の中核を担うような従業員100人規模の中小企業の建設会社の社長何名もお話を伺いましたけれども、告発なんかできないんです。そんなことやったらすぐ不利益を被るような、そういう状況が会社はさらされてしまって、あそこの会社に何かちょっと前向きなことをお願いしても結局すぐチクるから、もう仕事は発注できないみたいになってるんで、現場ではものすごい苦労してることあってるんですが、実際には告発なんかできないんです。ゼロ件なんです。そういう状況もよくですねご理解をいただきたいと思ってるんです。どういう感じになってるかっていうと、ちゃんと休ませてるっていうことを事実を作るために現場監督だけ休ますと、給料ですから。その下の職人さんはまだまだ日給の方も多いんですが、職人さんはずっと働き詰めです。ただ現場監督を週休2日で休ませて、この現場はちゃんとしてますみたいなところがすごく多いんですね。なんでやっぱりこの業界全体、特に民間のところが本当に厳しいんです。で国交省がやっぱり業界を守っていくことが、いざというときに日本の国土をしっかり守るときのその人材の確保につながりますので、ぜひここ対応いただきたいんですけれども、この実効性をどう担保するかということでぜひ提案したいことがあります。それは何かというと、受注者ではなくて発注者に責任を負わせるということなんですね。これ長時間労働で社長に対して社員働かせたら罰則ですからねって言いますけれども、社員に対してあんた働きすぎたらあなたを罰しますって言わないじゃないですか。責任ある人をしっかりと責任を持たせなければいけないというふうに思っています。例えばですね、設計が完了した後に建築確認申請いたします。建築確認申請はその設計の内容が土地の配置等にしっかりと建築基準法に適合しているかどうかなんですが、ここに工期の日程表も一緒に合わせて、その規模や中身の設計状況においてこの工期でなければ適切な、社員の方々、そこで働いている方々の、休みが担保できないと、それを大きく逸脱した短いような工期に関しては、この建築申請の確認の段階で認めないなどですね、発注者を縛るようなことをぜひしていただくような運用の改善をお願いしたいと思うんですが、いかがでしょうか。青木局長。お答え申し上げます。ご指摘のとおりですね、建設業で働き方改革を推進するということを考えますと、
受注者だけではなくて発注者にもしっかりと適正に工期を設定すること、まあ、こういった意識を持っていただく、取り組んでいただくことということが重要でございます。でご提案いただいた設計ができて、そしてそこで工期のチェックをするということにつきましては、建築物の設計段階におきましては、まあ、具体的なその施工方法ですとか、あるいは工程に基づく工期、これが確定しておりますので、大変恐縮ですけれども、やや導入については困難ではなかろうかなというふうに、思ってございます。民間工事の多くは、これ施工する建設業者が、具体的な工期を発注者に、まあ、提示をいたしまして、そして協議の上、契約で工期が決まってまいります。でそこで新担い手三方におきましては、まず建設業者が工程ごとに必要な日数を明らかにして、その建設工事 の, その, 工, 程工期の見積もりを行う、こういった努力義務を規定として導入をいたしました。でそして先ほどお話が出ましたけれども、著しく短い工期での契約締結の禁止ということを盛り込んでるんですけれども、まあ、合わせて、著しく短い工期で契約を締結した発注者に対しましても、許可行政庁がその勧告公表できることにしましたので、建設業者が通常必要と認められるような工期、働き改革も入れ込んで、そういった工期を提示したにもかかわらずですね、それよりもかなり短い期間を工期とする請負契約を締結した場合には、発注者にも勧告対象の 対象というふうになってまいります。こういった取り組みを、これからもしっかりと現場に浸透するように取り組み進めてまいりたいと思います。岡本君。大きな目的は共有できていますので、手段は皆さんプロでいらっしゃるので、ぜひ実効性の高いものをお願いしたいんですが、先ほど申し上げたように、そういうルールを発注者に対して義務化していて、それが逸脱したときのためにホットラインを設けていただいて、でホットラインが来れば立ち入り調査をして勧告是正を促すと。けど実際には、半年しか経ってませんがゼロなわけです。なかなかですね、やっぱりこの仕事が今後来なくなっちゃダメなんで、そういうふうな噂になっちゃうんで言えないんですよ。そこで直接的に発注者に対してしっかりと責任を負わせるようなことをできないかと。これ民々の民間同士の契約ですけれどもね。けれども例えば国土交通省が今後公共事業をやっていくときに、私いつも思ってますが、その最大のボトルネックは予算ではありません。どんなに金があっても受けてくれる事業者がいなければ公共事業なんか1ミリも進まないわけです。なのでこの業界自体をしっかりと育成していくことこそが国土建設のうちで一番大切ではないかなというふうに思います。最後に大臣にご質問をさせていただきたいんですけれども、国交省、私ものすごく前向きに取り組んでいただいていると思います。この10年ぐらい本当に業界全体のこと、それが国のことだと考えてさまざまな取り組みをしていただいておりますけれども、多くの経営者の方々がですね、やっぱりこの工期をなんとか適正にして社員の方が持続可能なようにしていきたいという望む中で、法規制ルールの強化を求めているという現状を受けて、国交大臣に今の現状の認識、あと今後の取り組みのご決意伺いたいと思います。赤羽国土交通大臣。建設業界の人材を育成して、確保していくという観点からは相当やらなければいけない課題ってたくさんあると思います。で建設キャリアアップシステムなんかもそのうちの一つだと思いますが、総論は皆さん賛成をしていただけるんだけれども、やっぱり中堅以下の地方の現場ではもう大変、厳しい経営状況が厳しい中で、そうした新しい制度設計をお願いするということに大変な苦労しながら局長も先頭に立ってやってもらっているところでございます。今の委員のですね、ご提案につきましても、現状の慣習とは全く逆のベクトルのことを入れなければいけないという意味で、多分局長も現状を見るとなかなか簡単じゃないというのは、それは多分現状認識だと思いますが、岡本さん言いたいのは、そうしたことを乗り越えていかないと結局サステイナブルな業界にはならないということだと思いますので、それは工期を、適正な工期というのは守られないと、そこからすべて歪みが始まるというご指摘は全くもっともなので、そうしたことがいかに実効性を保ってですね、そうしたものが守られるかどうかというのは、受注者も発注者も両方とも共同同じ、なんていうかな、
利害関係者だというふうに思っておりますので、しっかり受注者、発注者含めての、これは民間工事でありますけれども、業界全体ともよく検討して話し合っていきたいと思っております。岡本君。ありがとうございます。発注者側はですね、1日でも1ヶ月でも早く完成すると、それだけ資金回収が早まるので、利回りものすごい上がるんですね。これはマンションでもオフィスビルでも一緒です。一方受注者側もやっぱり仕事を取りたいと、常にその歪みが現場労働者に来てしまっている現状を考えたときに、まさしく今大臣がおっしゃったように、持続可能な業界にしていくために、なかなか高いハードルでも、それを変えていこうということで、これまで10年ぐらいにわたりまして、国交省の皆さんご尽力をいただきましたので、最後の一手として、最後のボトルネックが、私この後期、後期といいますか、働く方がなんていうんですかね、気持ちよく働けるような環境、日程感だというふうに思ってますので、さらなるご尽力をお願いして質問を終わらせていただきます。ありがとうございました。次に新井